おお、来た来た来た。いやー、久しぶり。久しぶり。久しぶり。元気だった？台風大丈夫だった？台風大丈夫だったね？え、お前も。ねえ。あれ、お腹へこんでない？子供生まれた？子供産んだか？子供いるか？赤ちゃん見せてよ。ねえ。お前じゃなかったっけ？ねえ、お腹ぺったんこになってるね。垂れてるよ、皮膚が。うん。あれ、案内してくれてるの？うん。あれ、他の猫ちゃんたちは？他の猫ちゃんたちはどっか外出中かな？ねえ。ねえ、痩せてるね。なんか食べ物持ってくればよかったね。かわいい。かわいいな、かわいいな。
子たちにも会いたかったな。なんでビビるお前。赤ちゃんも痛かったな。お前かっこいいな。怒った怒った。ごめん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 。
その顔気持ちいい気持ちいいな気持ちいいじゃあ今日は帰ろうかな帰ろうかなねバイバイまた来るねまた来るねバイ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 